訓練は静岡市役所10階の給湯室から出火したという想定で行われ、およそ60人の市職員とおよそ30人の消防隊員が参加しました。職員らは避難経路や誘導の確認を行い、階段を使って中庭へ避難、屋外では消防隊員がはしご車を使って職員を救助したり、消火器を使ったりする訓練を行いました。階にいる方全員が無事に避難していただくということが一番大事なんで、実際に煙ってこんだけ視界が妨げられるんだっていう体験をすることで、実際姿勢を低くしてこう目標物を見ながらこう、階段の方に逃げるですとか、そういうイメージを持っていただければというふうに思います。訓練の最中に突然市役所からおよそ200メートル離れた静岡市葵区両替町のビルで自動火災報知器が鳴り、焦げ臭い匂いがすると警備会社から消防に通報がありました。訓練に参加していた消防隊員は急遽現場へ、消防車など18台も出動しました。消防によりますと、ビル2階の飲食店で加熱していた鍋の周りについた油かすから煙が出て、火災報知器が作動したということです。怪我人はおらず、火災には至らなかったということです。